皆様、こんにちは。物語作家の武田殿下でございます。1978年に登場した鹿児島市交通局の花電車。元は西日本鉄道さんに在籍し、鹿児島市交通局へ移籍後は2020年まで活躍しました。今回は2018年秋に取材した当時の映像をご紹介いたします。どうぞご覧ください。一度きりの取材とはいえ、撮影できたのは嬉しいです。電車に長い間ありがとうとねぎらいの言葉をかけたいものです。ご覧いただきありがとうございました。